スノーマン向井康二&目黒蓮、あばれる君の山ごもり企画に参戦。見どころはイチャイチャ&地球直食い。9人組グループ、スノーマンの向井康二と目黒蓮が、5日放送の TBS 系バラエティ、アイアム、冒険少年。2時間スペシャル、5、7時に出演する。今回はあばれる君が山にこもって外国の料理をゼロから作る人気企画に向井、目黒、そして伊沢拓司が登場。あばれる君の助っ人として初参戦する。下向き黒三角向井康二、スノーマン、初めて山ごもりに行きましたが楽しかったです。もちろん過酷さもありましたが、楽しい、が勝っていたから余裕がありました。いろいろ作れて楽しかったです。そしてめめが、地球直食いを披露しましたが、こんな姿が見られるのは、冒険少年、だけです。下向き黒三角目黒蓮、スノーマン、普段あばれる君さんがいかに大変なことをやっているかというのを感じまして、改めてすごいなと思いました。もともと自然が好きで自然と戯れるロケが好きすぎて、気づいたらはっちゃけて、地球直食いをやってました。